どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 ANA アメックスクレジットカードとこちらのね、 ANA アメックスゴールドクレジットカードなんですけども、こちらの新規入会キャンペーンがですね一新されましたので、こちらの解説ですねやっていきたいと思います。ちょっとね、 ANA 側のねクレジットカードキャンペーンがですね2021年6月30日で終了してしまったので、ちょっとね残念ポイントではあるわけなんですけども、決済額がですねクリアできる方であればですね、 ANA アメックス一般カードであれば最大45,500マイル、またねこちらの ANA アメックスゴールドクレジットカードはですね最大92,000マイルということで、かなりすごいですよね。まあ92,000マイルねもらえればですね、東京エコノミークラスのローシーズンが特典航空券ね40,000マイルから発券することができますし、もしねビジネスクラスのローシーズンだと75,000マイルでね発券することができるということで、またねこちらハワイだと東京ハワイのねエコノミークラスのローシーズンが35,000マイルということで、まあ92,000マイルあればね2人分行けますね。まあビジネスクラスのローシーズンであれば60,000マイルということで、1人分ね特典航空券を発券することができるということで、かなりねお得なキャンペーンだというふうに思いますので、クレジットカード決済する予定がねある方はですね、ぜひね最後までご覧いただければなと思います。それでは早速ね入っていきたいなと思うんですけども、まずね ANA アメックス一般カードの方ですね、こちら年会費が7000円プラス税金っていう風になっておりまして、ポイントをね ANA 周りに移行する場合ですね、移行費用がね年間6000円プラス税金ねかかるっていった形になります。でこちらのクレジットカードをね発行していただいてですね、3ヶ月以内ですね10万円決済で3000ポイント、20万円決済で10,000ポイント、40万円決済で27,000ポイントということで、またね40万円の決済分を入れると4000ポイントがねもらえるっていう風になりますんで、合計ね44,000マイルがねもらえるっていった形になるんですよね。で ANA アメックス一般カードはですね、 ANA のねクレジットカードっていう風になりますんで、 ANA のクレジットカードは入会するとね入会ボーナスマイルっていうのがねもらえますよね。でこの ANA アメックス一般カードはですね、入会するとね1000マイルがもらえるっていう風になってるんですよね。またですね ANA のクレジットカードが初めての方であればですね、 ANA にはですねマイ友プログラムっていうね制度がありまして、こちらちょっとね後で解説させていただきますけども、こちらを利用するとですねさらにね500マイルもらえるっていう風になりますんで、こちらのキャンペーンね全部合計すると最大45,500マイルがね獲得することができるっていった形になるんですよね。まあこちらね年会費が7,000円、ちょっとポイント移行するのに手数料ねかかってきてしまうんですけども、まあ年会費がね7000円のクレジットカードで、で決済でですね最大45,500マイルがねもらえるっていう風になりますんで、こちらもね結構いいかなという風に思うんですよね。以前までのキャンペーンよりマイルね貯まるようになってまして、前回まではですね50万円決済が必要で最大32,500マイルだったということですので、10,000マイル以上ね入会キャンペーンのねマイル上がってるんですよね。ちょっとねこちらも狙ってた方はですねこちら発行するチャンスかなというふうに思います。それでは次にですね、こちらの ANA アメックスゴールドクレジットカードですね、こちらちょっと年会費が高いです。31,000円プラス税金っていう風になっておりまして、こちらのゴールドカードだとですねポイントを ANA 周りに交換するね手数料はかからないっていった形になりますし、またねポイントの有効期限もないっていった形になりますんで、まあ、じっくりね ANA 周りね貯めることができます。まあでも年会費はちょっと高いです。で入会キャンペーンなんですけども、クレジットカードね発行していただいた後ですね、3ヶ月以内に20万円決済すると12,000ポイント、40万円決済で27,000ポイント、90万円決済で40,000ポイントということで、90万円の決済分を入れるとプラス9,000ポイントっていう風になりますんで、合計ね88,000マイルがね獲得できます。で ANA アメックスゴールドクレジットカードもですね ANA のカードという風になりますんで、入会ボーナスで2,000マイル、またね先ほど言わせていただいた ANA マイトモ
のプログラムをね利用していただくとプラス2000マイルがもらえるっていう風になりますんで、最大9万2000マイルっていう風になるんですよね。いやね、90万円の決済が3ヶ月以内にね必要ということで、結構ハードルはね高いわけなんですけども、90万円決済で9万2000マイルがもらえるっていうのはねかなりすごいかなという風に思うんですよね。多分今まであったキャンペーンの中で一番高いのかな、多分そんな気がねするわけなんですけども、ちょっとね ANA 側のねキャンペーンがやっておりませんので、 ANA 側のねキャンペーンがプラスされてね今まで10万マイルを超えたことはあるんですけども、 ANA アメックスゴールドカード側だけでですね9万2000マイルっていう風になりますんで、まあ、かなりね決済額が高いわけなんですけども、クリアできる方であればですねかなりおすすめっていった形になっております。それでは次にですね、 ANA のマイトモプログラムに関してですね、こちらは ANA のね公式サイトでやっている、もうずっとやってるキャンペーンなんですけども、 ANA カードをね初めて発行される方ですね、すでに ANA カードをね保有されている方の名前と紹介番号をですね ANA の公式サイトで申請するだけでですねプラスマイルがねもらえる制度っていう風になってるんですよね。まあこちらね申請するだけでですね、一般カードだと500マイルで、ゴールドカードだと2000マイル、プラチナカードだと5500マイルということで、もしねこれから発行するのであればですね、こちらのマイルもね確実に取りこぼさないようにねしていただきたいなっていう風に思うんですよね。ですので ANA カードね初めて発行されようと思った方はですね、自分の周りにね ANA カードね保有されている方ねいらっしゃらないか一応ね確認していただいてですね、もしねいらっしゃらないっていう場合はですね、私からっていうねいつも冗談を言わせていただいてるんですけども、ひとまずですねこちらね確実に取りこぼさないようにねしていただければなと思います。それでは次にですね、今回の ANA アメックスのクレジットカード、 ANA アメックスゴールドクレジットカードのこの新規入会キャンペーンなんですけども、こちらの動画はね公開されているのが7月15日のね0時っていう風になってると思うんですけども、こちらですねアメリカンエクスプレスのクレジットカードの入会方法っていうのは3種類ありまして、まず公式サイトからの入会ですね、その次に既存会員からのウェブ紹介っていうのがあるんですよね。クレジットカード保有されている方から紹介していただいて入会する方法ですね。でもう一つですね、アメリカンエクスプレスの営業担当経由のね入会っていうのがありまして、こちらはですね今のところですね、この今のね新規入会キャンペーンの特典が受けられるのはこのアメリカンエクスプレスの営業担当経由のみっていう風になっておりますので、ちょっとこちらに関してはですね2021年6月30日までね行われてた SPJアメックスもね同じようにポイントがねアップしてたんですけども、そちらもね最初はアメリカンエクスプレスの営業担当経由のみっていう話で、まあ途中からねウェブ紹介もね対象になったっていう風になりますんで、もしね今後動画公開されてですねウェブ紹介等々もね対象になった場合はですね概要欄にね追記させていただきますし、まあ固定のコメントとかもね記載しておきますので、この動画をねしばらく経ってから見られた方はですね、そちらもね確実にチェックしていただけたらなと思います。でですね、アメリカンエクスプレスの営業担当経由だとですね、メリットとデメリットほどではないデメリットっていった形でありまして、まずメリットなんですけども、アメリカンエクスプレスの営業担当経由でね発行していただくとですね、まあクレジットカードって発行した後にですね、この決済額ってポイントつくんだっけみたいな、まあそういった感じでですね質問点っていうのが出てくる場合がねあると思うんですよね。そういった場合、アメリカンエクスプレスの営業担当経由の方からね発行していただくとですね、まあ発行後もですねそういったフォローっていうのもねしていただけるっていう風になりますんで、この点もねかなりいいのではないのかなと思っております。でですね、一つねデメリットまで言わないデメリットっていうのがありまして、このアメリカンエクスプレスの営業担当経由でね入会していただくと紙での申し込みっていう風になるんですよね。ですのでクレジットカードって基本的にインターネットとかでね申し込むと、だいたい1週間からまあ10日まあ長くても2週間ぐらいでね手元に来るかなっていう風に思うんですけども、営業担当経由でね入会すると紙でのやり取りっていう風になりますんで、手元に来るまでですねだいたい4週間ぐらいねかかってしまうっていう風になりますんで、まあこの点はね、まあ私はそこまでねデメリットまでとは思ってないんですけども、まあこの点はね覚えておいていただきたいなっていう風に思うんですよね。
もしね、アメリカンエクスペリスの営業担当経由でね、発行されたい方はですね、詳細ね、概要欄に載せておきますので、まあ気になる方はですね、そちら見ていただければなと思います。いかがだったでしょうか。今回ですね、ANA アメックスカードと ANA アメックスゴールドクレジットカードの新規入会キャンペーンが一新されましたということで紹介でさせていただきましたけども、このね、決済額がね、クリアできる方であればですね、かなりね、おすすめっていた形になります。まあね、一般カードとゴールドカードね、ありますけども、まあ、ゴールドカードの方はですね、すごいマイルがね、一撃でバンってもらえるんですけども、まあ、年会費がね、3万1000円ということで、結構高いですよね。またね、3ヶ月で90万円ということで、まあ、何かね、決済を控えている方でないとね、まあ、狙うのはね、難しいかなというふうに思いますので、まあ、こちらね、決済できる方であればですね、まあ、こちら狙っていただきたいなと思うんですけども、まあ、個人的にはですね、一般カードはですね、年会費7000円で、ANA マイルにね、移行手数料が6000円かかってしまうわけなんですけども、やっぱり年会費がね、安いっていうのと、またね、3ヶ月での決済額の合計も40万円ということで、まあね、ハードルとしてはね、こっちの方がかなりね、楽かなというふうに思いますので、まあ、すごい決済できる方はね、ANA アメックスゴールドでいいと思うんですけども、まあ、ちょっとね、厳しいっていう方はですね、ANA アメックス一般カードもね、いいのかなと思います。私もね、こちら ANA アメックスゴールドね、スーパーフライヤーズにして、去年から持っておりますけども、私もね、昨年同じようなキャンペーンで、こちらね、発行したんですけども、やっぱりね、年会費高いんですよね。3万1000円ですからね。まあ、額面はね、すごいかっこいいんですけど、やっぱり年会費高いですよね。ということで、私もね、次のね、年会費更新が来るまでにですね、おそらく解約するかなっていうふうに思いますので、まあ、こういった感じでですね、1年間だけね、保有していただくっていうのが、今回のキャンペーンで最大9万2000円マイルね、取れるっていった形になりますんで、まあ、1年だけね、発行していただくっていうのもですね、いいのではないのかなと思います。またね、結構聞かれるんですけども、こちらのね、ANA アメックスゴールドと SPG アメックスとありますよね。こちらどっちがいいですかって結構聞かれるんですよね。比較解説動画で出させていただいておりますんで、もしね、SPG アメックスと ANA アメックスゴールドね、どっちがいいんだろうって思った方はですね、そちらはね、ここら辺かな？こっちかな？ちょっとどっちかわかんないですけども、そちらにね、動画見れるようにしておきますので、そちらからね、気になる方はご覧いただければなと思います。ということで、今回の動画はですね、こんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますので、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレートカード、マリオットボンバーホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますんで、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。